スイッチあるね。水が引いていく。深いな。思ったより深かった。でこれで下も行けるって、あ、はしごがありますね。他に行けるところは特にないので、じゃあ降りたいと思います。やっぱあれですね、でもハンドガンの弾が、うっそー、いたの？こんにちは。見事に外すよね、ほんと俺多分ね、体を打つんだったらね、まだ当たるんですけどね、あのヘッドショットを狙おうとするからね、余計外しちゃうんですよね。なんかスイッチあったんだよね、光が見えた。これですね。でこのスイッチ入れるとどうなるか。あ、なるほどね、これが降りてつながるんだ。これが恐怖のガスってわけだ。オニールに感謝だな。これがなかったら絶対通れなかった。あ、何これ、 FPS 視点になった。まるで迷路だ。あれ、なんでナイフになってるけど、え、武器使えないの？引火性？くそ、銃には頼れないってわけだ。あ、そういうことね、ナイフだけなんだ。もう完全に FPS ですねまさかサイコブレイクで FPS を体験するとは思わなかった。これさ、ガードとかあればいいのにね。拾う？何を？あ、瓶。そっか、瓶か、瓶の存在忘れてたな。今これ持ってないから、じゃあこれ装備しようか。あ、ライト開けそう。ああ、やばいやばいやばい。え、でもなんか発見されてない。あ、こんにちは。難しいな、 FPS して。どこ？あ、難しい。お怖い怖い怖い、ちょっと待って、こいつの隙を狙ってね、から、ダメだ。ああ、やばい、もうこれ逃げた方がいいね。回復薬ないしね。やばい、もうやめて、逃げよう逃げよう早く。ああ、スタミナが、あ、でも来てないんじゃない、来てないね。ちょっとスタミナ回復するまでここにいよう。
あ、やばい、目のマークが来てんのかな、後ろ。あ、来てないよ。前ってこと？これはもう瓶をうまいこと使うか、時間をかけてテイクダウンを狙っていくしかないですよね。開かない。電子ロックだ。クソ。ああ、またどっかで解除しないといけないのか。声近い。わあ、なんかすごい今こう覗く感じがね、アウトラストっぽかった。あいつか、ゲロリンチョがいるよ。こっち行こう。なお死体だよねこれ。何も持ってない。あ、女神鍵。よし、鍵ゲットしました。さあ、あいつをどうするかだね。瓶で瓶投げていって、あれ、瓶装備したつもりだったんだけど装備されてなかったか。違う、間違えた。入った。あー、こっち来ちゃう。気持ち悪いな。こっち来る。大丈夫だ。ピンあといくつある。2つ。お、隠れられる。あ、隠れられるね。おお、ね、こんな死に方。むずいね、 FPS 見にくい、すごく。じゃあ、あいつ倒そうか。全然読めないな、動き。てか走ってんだよね。
あ、ダメだあれ。無理だよ。追いつけないあんな早いと。鍵は拾ったことになってんのかな。拾ったことにはなってないよねきっと。やばい、走っちゃったからね。どこ行けばいいんだろうね。この今この目のマークはね、あ、これか。これいけんじゃね。あ、ちょっと待って、近い。あ、なんかすげえ偶然一発でいけた。ちょ、電気消そう。やばい、来てる来てる来てる。すごい苦しそうだよね息するのがさ。早く行って、ていうか今行けるか。今行っちゃう。よし、行けた。 OKOK。 よし、行こう。助かった。ひどい匂いのマスクだった。マスク、マスクが臭いの。マスク脱いだからもう FPS じゃないよね。なんでマスクすると FPS 視点になっちゃうの。ああ、これは助かる。回復薬。パソコンがあるね、ここ。ゲームっていうとどうしてもパソコンゲームのスチームを思い浮かんでしょう。階段がありますね。開いた。ん？お、なんだ。頭がない。もう脊髄に影響が出てる。化け物がこっちに来る。助けてくれ。こっちは安全だ。早く来い。無理だ。崩壊のせいで接続トンネルでガス漏れが起きてる。マスクも装甲車の中だ。チームをトンネルに送ってくれ。マスクが必要だ。悪いが、お前一人のためにそんなことはできない。じゃあお前らも死ね。ひどい話だ。おお、長いね、だいぶ。
なんだなんだ、ギシギシ言ってる。これか、やっとユニオンに戻れる。戻っちゃうの？さっき階段があるところね、行ってないから、ちょっと行く前にあそこ行ってみましょうか。気になる何もないかもしれないけどね。階段登りきったら行き止まりみたいなね、こともありえますからね。なんかありますよ。きったショットガンの弾、弾は助かりますよ。お、あと矢もあるね。あとはないかな。いや、戻ってよかったですね、これ。さあ、じゃあ行きましょう。あ、こっちか。回復薬手に入れたよね。確か。ただ、使うべきかどうか悩みますよね。これから戻る先がセーフハウスだったらそこでコーヒー飲めば回復できちゃうし、様子見ってことで、この先どんな展開になるかわからないんでね。よし、じゃあポチっちゃいましょう。多分このままね、別に歩かずに待っててもいいんですよね。はい、OK。ん？セーフハウスじゃない。どこだ、ここセーブするところはあるね。あ、コーヒーもある。使わなくてよかったですね、回復薬ね。おー、自然回復。あ、おー、レッドジェル、これで解除できますね、スキル。はい、じゃあ今日はこの辺にしようかな、ここでね。今回ね、だいぶグダグダでした。はい、すいません、お酒飲んでて酔っ払ってるせいっていうことにしといてくださいはい、今度はね、ちゃんとシラフの時に収録しますんで。ということで、お疲れ様でした。またよかったら見てください。バイバイ。